だから私、大輔が遠くに行っちゃった後も、あなたと同じように、お日様の下を歩きたくて、母様や綾に叱られても庭に出るようになったの。でもね、本当は、もっと明るいお日様の下で、大輔と一緒に歩きたい。大好きな大輔と、お日様の下で歩きたい。くれない。大輔。ねえ、